はい、どうもこんにちは。サスケチャンネルです。はい、今回はこちらの3つの車両で走っていきます。左から南海ラピードさん、あずささん、成田エクスプレスさんで走っていきますよ。それでは行きましょう。レッツゴー。はい、それでは走っていきたいと思います。まずは成田エクスプレスから出発します。レッツゴー。続いて南海ラピードを発車します。レッツゴー。続いて特急あずさ発車します。レッツゴー。